もしもし、俺は神山東馬、仮面ライダーセイバーだ。絶対にみんなを救う。約束だ。覚悟を超えた先に希望はある。物語の結末は俺が決める。僕がソードブロゴスの新藤凛太郎、仮面ライダーブレイズだ。この水星圏流れに誓う。僕が必ず世界を守る。行きますよ。もしもしトーマ、原稿まだ？原稿ちょうだい。もしもし、俺は神山東馬、仮面ライダーセイバーだ。行きますよ。